皆さんこんばんは。話題の事件へようこそ。今回の考察は第一ホテルジョイ殺人事件です。この事件は当時37歳の女性歯科医師がホテル内で殺害され迷宮入りの末公訴事故を迎えていますが、現在も多くの謎が残された事件として知られています。また被害者が女性医師という社会的地位が高い職業で不倫の事実が発覚したことから、被害者のプライバシーにも関心が集まり、事件とは関係のない報道もされ世間の注目を浴びました。一体この事件はなぜ解決できなかったのか。まずは事件概要からどうぞ。事件概要。1972年6月26日、東京都港区新橋にある第一ホテル新館3階の304号室で、熊本県八代市の女性歯科医師 A さん、当時37歳が全裸で殺害されているのが発見され、遺体には死後に性的暴行を受けた形跡があった。現場検証の結果、ホテルの室内から犯人のものと思われる指紋が複数検出され、遺体から犯人の血液型も割り出せたことから、警察は顔見知りを中心に捜査を進め、解決は時間の問題と捉えていた。しかし、A さんの交友関係から複数の容疑者が浮上するものの、それぞれ指紋や血液型が一致しないなどで容疑は晴れ、事件は予想外に迷宮入りすることとなった。一方、捜査が難航する中、殺害された A さんの不倫や夜遊びといった裏の顔が週刊誌などで明かされたことから、一夜限りの相手が犯人だったのではないかとの見方が広がり、顔見知りの犯行と決めつけた警察の初動に非難の声が上がった。そしてその後も有力な情報をつかむことができず、この事件は犯人を特定できないまま公訴時効を迎えてしまった。事件の経緯。1972年6月24日、殺害された A さんは東京の霞が関で行われる歯科講習会に参加するため、同じ熊本で歯科医をしている2人の男性歯科医師と共に上京し、この日から第一ホテルに宿泊していた。事件発覚前日の6月25日夜、 A さんは講習会に参加した帰りに2人の男性医師と有楽町のガード下にある焼き鳥屋で酒を飲んでいたが、午後7時30分頃、 A さんは気持ちが悪いと言って一人で第一ホテルに戻っている。その後2人の男性医師は映画を見に行ったが、そのうち一人の男性医師が体調を崩したと言って午後8時30分頃一旦ホテルに戻り、もう一人の男性医師が午後11時過ぎにホテルに戻った際、再び二人の男性医師は30分ほど外出している。そして二人の男性医師は焼き鳥代を精算するため A さんの部屋をノックしたところ、応答がなかったことからすでに寝ていると考え、翌朝再び二人は A さんの部屋を訪れたが、全く応答がなかったため心配になり、ホテルの従業員を呼び出して部屋の鍵を開けてもらって中に入ると、室内には変わり果てた姿の A さんが倒れていた。実は6月25日夜、 A さんの部屋の隣の部屋と真下の部屋にいた宿泊客が助けてという叫び声を聞いているが、男女のちょっとした揉め事や夜の営みの際に生じた声との想像が働き、警察やホテルに連絡する者は誰もいなかったという。現場の状況。現場となった第一ホテルは1938年に創業した老舗ホテルで、当時は外国人がよく利用している高級ホテルの一つだったとされ、事件当日も多くの宿泊客がおり、 A さんが宿泊していた新館3階は満室だったという。遺体発見時、A さんの部屋は鍵がかかった密室状態で、ドアには起こさないでくださいとのプレートがかけられており、 A さんはベッド近くの絨毯の床の上に全裸で仰向けに倒れ、遺体にはホテルの浴衣やワンピースなどがかけられていた。司法解剖の結果、 A さんの死因は窒息死と判明し、手または幅の広い帯のようなもので首を絞められたとみられ、全身に皮下出血の跡があったことから、A さんは激しく抵抗した可能性があることが分かっているが、死後に性的暴行を受けているなど犯人の異常性を示す痕跡も見つかった。また A さんの胃の内容物から
死亡推定時刻は6月25日午後7時30分から午後8時頃の食後1時間から2時間とみられ、ベッドやバスルームに使用された形跡がなかったことから、ホテルの部屋に戻った直後に殺害された可能性が高いとみられた。その他、室内にあった A さんのハンドバッグから少しの現金が盗まれているのが判明しているが、医療器具を購入するために持参した現金50万円と16万円の小切手はフロントに預けていたため無事だったという。その後の調べで A さんの体内に犯人の体液が残っていたため、犯人の血液型は O 型の非分泌型であることが判明し、さらに A さんのハンドバッグの留め金から犯人のものと思われる指紋が検出され、その他にも室内から177個もの指紋が検出された。そして警察はこれらの証拠をもとに、顔見知りの犯行の線が強いとみて交友関係を洗い出し、容疑者の特定を急いだ。 A さんの生い立ち。殺害された A さんは熊本県天草地方で石灰業を営む裕福な家庭で生まれ育ち、八代市にある私立高校を卒業後、1953年に福岡県北九州市にある九州歯科大学に入学している。 A さんの学生時代を知る人物によると、 A さんは当時色白のぽっちゃりした可愛いタイプだったとされ、学生委員をしていた真面目な男性と交際しており、卒業後も同棲していたが、約2年後にその男性は自ら命を絶ってしまったとの話がある。その後、1961年、A さんは天草諸島の診療所に勤務し、この頃、あるダンスホールでトラック運転手の男性と出会い、1963年に結婚しているが、A さんの両親が結婚に反対だったことから、男性が婿養子に入る形で籍を入れたという。結婚後、A さんの夫はトラック運転手を辞め、歯科技工士の見習いとして A さんの仕事を手伝うようになり、二人の子供に恵まれる中、事件前年の1971年、A さんは八代市に歯科医院を開いている。ただ、A さんの近隣での評判はあまりいいものではなかったとされ、見た目は派手でお高く泊まり、挨拶もしなかったとの話や、夫に対して甲高い声でヒステリックになっている姿を何度も見たとの話があり、夫は見習いという立場もあってか、家庭はすべて A さんが主導権を握っていたように見えたという。裏の顔。この事件は、被害者が女性歯科医師という社会的地位が高い職業だったことや、現場が高級ホテルの室内だったことなどから、事件の直後から様々な憶測や噂が囁かれ、週刊誌を中心に A さんのプライバシーに関わる記事が多く掲載された。その記事の多くは私生活が派手だったなどと報じており、 A さんの裏の顔を暴露するような内容だった。例えば、東京を訪れた際には一人でダンスホールなどを遊び歩き、スーツケースにはクジャクの羽の色の夜会服や派手な色のダンスシューズ、つけまつげなどが入っていたとされ、毎月のように上京しては愛人との密会を重ねていたなど、職業柄とはかけ離れたイメージが報道されたことから世間の関心が集まり、一部では被害者である A さんを批判する声も上がった。当時の時代背景は、サラリーマンの夫と専業主婦という家庭が一般化しており、夫が外で働き、妻は家事や育児に専念するという時代だったことから、女性は結婚したら家庭に入るというのが常識化され、結婚を機に仕事を辞めることを寿退社と呼び、働く女性の憧れにもなっていた。このような時代背景と週刊誌報道から世間の常識とはかけ離れた生活をしていた A さんに好奇の目が向けられ、地上の果ての殺人というイメージが強くなり、この事件はまるで殺害された A さんにも落ち度があったかのような印象に変わっていった。数々の容疑者。顔見知りの犯行とみて捜査を進めていた警察は、まずはじめに A さんと同行していた2人の男性歯科医師に疑いの目を向けた。この2人にはアリバイを証明する第三者がおらず、その中でも事件当日午後8時30分頃に
一人でホテルに戻って寝ていたと供述した男性歯科医師に強い疑いがかけられた。しかしこの二人の男性医師はともに遺体から検出された犯人のものと思われる血液型と一致せず、ハンドバッグに残された指紋とも一致しなかったため容疑は晴れている。その後の捜査で A さんは上京した6月24日夕方から翌25日朝まで同行した男性医師2人に東京の叔母の家に行くと嘘をついて単独行動を取り、ある男性と会っていたことが分かり、その男性に疑いの目が向けられた。その男性は A さんの大学時代の2年先輩で、東京で歯科医師をしており、 A さんとは長年不倫関係だったことが判明し、 A さんが上京した6月24日夕方、ホテルのロビーで2人は合流し、午後6時頃から六本木の高級レストランで食事をした後、日付が変わる頃にホテルに戻っていた事実が発覚した。このことからこの不倫相手の男性が事件に関与した疑いが浮上したが、この男性も血液型と指紋が一致せず容疑者から外れた。その後 A さんは上京するたびに有楽町のダンス教室に通っていたことが分かり、新橋のダンスホールを遊び歩くなどもしていたため、ダンスホールで A さんとダンスを踊っていた男性が容疑者として浮上したが、この男性にはアリバイがあったことからこの男性も容疑者から外れ、 A さんの交友関係の捜査は暗礁に乗り上げてしまった。そして捜査に進展がないまま5年が経過した頃、突如として新聞各社が密告者の証言に基づき東京の歯科大学の元教授を重要参考人だと報じた。しかしこの密告者は元教授に結婚詐欺同然の目に遭わされたため、居場所を探すために虚偽の供述をしていたことが発覚し、事件とは全く関係ないことが分かった。難航する捜査。警察が顔見知りの犯行とした根拠は、 A さんが自らドアを開けて犯人を招き入れたとみられる点や、全裸の遺体に衣類をかぶせていた点などとされ、さらに事件当日 A さんはホテルに戻る前に果物を購入していたことから、訪問の約束をしていた人物に振る舞うつもりだったのではないかとの見方もあったという。そのため女性の参加者が A さん一人だけだった歯科講習会の参加者の中に犯人がいる可能性も考えられたが、血液型と指紋が一致する人物はおらず、九州歯科大学の同級生なども徹底的に洗い出したものの、関与が疑われる人物はいなかった。また A さんが宿泊していた新館に入るには本館1階ロビーを通る必要があり、常時フロントには10人以上の従業員がおり、複数の警備員がホテル内の見回りをしていたことから、不審な人物の目撃がないかを調べたが、明らかに不審者とわかる見た目ならともかく、多くの客が出入りする中客を装って入っていたとすれば、気に留める従業員はほとんどいないということが分かり、ホテルの出入りから犯人を特定することはできなかった。このようにセキュリティが高いように見えるホテルでも死角だらけだったことが発覚し、 A さんの交友関係以外から犯人を割り出すことはほぼ不可能といえる状況になってしまった。事件の真相とは。この事件は A さんの不倫や夜遊びといったプライベートが暴露され世間の注目を集めたが、結局犯人逮捕に至ることはなく未解決のまま迷宮入りした。警察は A さんが出入りしていたダンスホールの利用客や類似事件の前科者など4000人以上を調べ、指紋の照合は5万人以上にも上ったというが、犯人に該当する人物にたどり着くことはできず、その後事件が進展することもなかった。実は A さんが参加していた講習会は1回の参加費が4万円で全部で10回あったとされ、航空券代や滞在費を考えると100万円近い出費だったことから、歯科医院を開業していたとはいえ講習会に参加したのは何か別の目的があったのではないかと指摘する声があり、そこで何かしらのトラブルに巻き込まれたとの見方もあるが、どの説も憶測の域を出ることはなかった。果たして A さんを殺害した人物は一体誰だったのか、なぜ A さんは殺害されたのか、この事件の真相とは。
この事件は結局犯人を特定することができず公訴時効を迎えていますが、この事件と同じようにホテル内で殺害された女性の未解決事件が意外なきっかけで解決した事例があります。それは1994年1月、大阪梅田の丸ビル内にあったホテルで当時26歳の女性が首を絞められ殺害され、手提げバッグが奪われた事件ですが、この事件は現場から犯人の体液が見つかり DNA 型が採取されていたにもかかわらず長らく未解決でした。しかし事件から14年後、大阪府茨木市で自分が履いた女性用下着を複数回にわたり民家に投げ込んでいた男が逮捕され、その下着についた DNA 型を調べた結果、梅田のホテルで起きた事件と DNA 型が一致し、解決は難しいと見られていた事件が急遽解決しています。ちなみにこの逮捕された男は事件当時客としてホテルに泊まっている際に事件を起こし、被害者と顔見知りではなかったとされています。このことから想像すると、今回の事件も顔見知りではなく変質者の犯行だった可能性も否定できないため、もしかしたら性犯罪で逮捕された前科者の中に犯人はいたのかもしれません。この事件は昭和47年という遥か昔に起きているため、血液型や指紋といった証拠の正確性には少し疑問を感じますが、この事件が未解決となった要因の一つには携帯電話などもない時代だったことから、全ての交友関係を洗い出すことができなかったというのも挙げられるかもしれません。例えば A さんは上京するたびにダンスホールで遊び回り、都内で活発的に遊んでいたと思われるため、一晩だけを共にした相手が複数存在していたなど、知られざる交友関係があったとしてもおかしくありません。事件当日の経緯を見ると、 A さんは男性医師2人と焼き鳥屋に行っており、あらかじめ誰かと会う約束はなかったことが伺えることから、計画的な犯行の線は薄いと感じるとともに、仮に犯人が顔見知りだとしてもたまたまホテルに戻る途中であったなど、偶発的な要素が強いように感じます。ただ私が現場の状況で不可解に感じたことは、ベッドやバスルームに使用された形跡がなかったとされている点です。このことから推測すると、もともと男女関係にあった人物との地上のもつれという線は薄いように感じるため、 A さんに対して一方的に好意を抱いていた人物によって殺害されたと考えるのが状況的には納得できます。警察の捜査によると、 A さんが自ら部屋に招き入れた可能性が高いとされていることから、強盗目的ではなくやはり性的な目的の方が強く感じます。これらのことから私が犯人像として思い浮かべるのは、 A さんにとって信頼のおける人物でかつ道徳的なタイプだったために、 A さんは油断して部屋に招き入れてしまったのではないかというものです。もしかしたら犯人はまさかと思うような人物だったために捜査の網から漏れたのかもしれません。皆さんはどんな考察をするでしょうか。